のミスカーレー、学はミスターユーザーショップワイテクオートモービルクラブ140、6人絞れインからバーサス64絞れインからです。会場の皆さんいいですか、大丈夫ですか。決勝戦です。将来でカーションジャパンズ2012ファイナルイン幕張3連ラスシングルプロ決勝戦です。レディーゴー。Emotionally, but I don't control the human body. Computers rule all mankind. 準備はできてますか。じゃあ聞きます。決勝戦ですからね、皆さんよろしくお願いしますね。拍手の方ね。こちらエントリーナンバー33番、6人絞れインからボディカラーブラック、こっちが良かったのそっち拍手。バーサスこちら、エントリーナンバー26番の64絞れインパラボディからクリーム、こっちが良かったのそっち拍手。ノーライダーカーションジャパンツアー2012ファイナルイン幕張3連発シングルプロ優勝はエントリーナンバー33番6人絞れインパラMVPカバー優勝おめでとう。2位からじゃあ2位から、紹介します。じゃあ、こちら、エントリーナンバー26番3連発のシングルプロ、準優勝2位ですね。64絞れインパラボディからクリーム、スイッチを握るのはミスター